iPhone がね、マスクをつけてても顔認証で開くようになったということで、やっぱりね、僕が以前上げた動画でね、マスクで顔認証しないんだったら俺は Android にするって言って OPPO のね、Reno 5A に乗り換えた、あれが非常にですね、 Apple を変えたんですかね。 Android では顔認証と指紋認証の合わせ技が当たり前のようについている携帯がバンバン出てるのに未だに出ないと。iPhone で今まで使ってたのが iPhone 13 ですね。今回買ったのが OPPO Reno 5A、 まあいわゆる Android に変えるっていうやつなんですよね。中田がね、ついに iPhone を動かしてしまったなということで、ちょっと関係者の皆さんにはね、本当にそのプレッシャーをかけてしまったことをね、本当にお詫びしたいんですけれども、やっぱ中田が言うんだったらもう顔認証つけろっていうことでね、ティム・クックさんがなったんでしょうね。誰が言ってんだ、顔認証つけるって。つけないと決まってるぞ、ライトニングだって買えないからな。中田が言ってます。中田、顔認証が OK でしょ、そういうことでしょうね。ただね、まだライトニングなんでしょ、 C になってないんだよね、ケーブルがね。ライトニングなんですよ。あのライトニング端子って iPhone と AirPods でしか使ってないんですよ。辻褄が合わないなと思ったのが、僕 MacBook も iPad も最新のものを持ってるんですけど、でその MacBook と iPad に関してはUSB-C 端子なんですよね。ライトニング端子じゃないんですよ。ってことは Apple 全体としてライトニングより USB-C の方が汎用性が高いしいいよねっていう、 USB-C をつける技術っていうのはもちろんあるし、 USB-C で行こうよっていう風になってるはずなのに、なぜか主力商品であるところの iPhone だけがライトニング端子で、 AirPods はそれに申し合わせるかのようにライトニング端子。 AirPods が USB-C に変わる変わらないとか、 iPhone の14から変わりますから安心してくださいっていうアップルユーザーの人もサロンの中に見たんですよ、プログレスの中に。だけどそういうことを言ってるんじゃなくて、僕はアップルは最も進んでいて最も合理的で最も無駄のない最も美しいブランドだと信じていたからこそついてきてたわけですね。ここ11年それを信じてきたんですけど、 USB-C になっていなくて指紋認証をつけていないっていうことが全く合理的ではないし美しくないなと思ったんですね。だからもう機能の面でこれは差というよりは明らかにこっちの方がいいのに、何か売る側の理由でそれを変えていないということにものすごい何でしょう、不信感を抱いてしまって、ただ僕の中ではすごく大好きだし、逆に言うと向き合ってほしいんですよ。もう一回デバイスの会社としての矜持と、まあ、逆に反論があるのであれば、なぜライトニングをつけ続けてなぜ指の指紋認証をつけないのかっていうのが公式に説明されていれる納得のあるものがあるのであれば、まあ、言っていただきたいというか、今のところ僕としては支持をしていたけれども、そこに関してはすごく納得がいかないんですよ。じゃあ TMティム聞けみたいになってるよね。ティムクック聞けみたいなね、柴田動画はそのティムクックまで届くか分かりませんけども、聞けと。タイプ C に次変えたって、マスク認証を今つけたってちょっと遅く感じてるんだと。アップルの新作発表会というのはなんかかっこいいお祭りだったんじゃないのかって、それがちょっとだけ電池の持ちが良くなって、ちょっとだけカメラの画質が上がったっていう報告会になってないかっていうことを俺は言ってるわけ。あのイノベーティブの代表だったアップルが毎年電池の持ちがちょっと良くなってカメラの画質がちょっと良くなった、ではちょっと俺は満足しないんだよっていうことの中で、なんで中田 iPhone 捨ててわざわざミドルレンジのミドルクラスの Android 使ってんのってあるんだけど、俺はね、根本的にスマホ自体の進化っていうのはもう行き切っちゃったのかなって思ったんですよ。ってなるとコモディティ化して値段が下がっていくことしか進みようがないから、値段を下げるところに行ったっていうことなんですよね。離れてみて思うのはね、エアドロップが使えない不便さはある。なんでかというと、パソコンも iPad も Apple だからね。 MacBook Pro 1台と iPad Pro 2つ使ってるんだよ。 MacBook Pro は配信とかに使うんですよ。生配信とか Facebook 上でオンラインサロンとかね。で iPad の1台は本を読むよう、もう1台はその iPad で本を読みながらノートを取るよう。それはね、やっぱり iPad の方がいいんだよね。さっさっさって本読んでさーって書けるから、これはね他で変えられない。だからエアドロップが懐かしいはあるけれど、おお、マスクで開けるようになった、よし iPhone に戻ろうとは思わないんだよ。またあっと言わせてほしいんだよな。でもそれが無理なのは承知してるよ。スマートフォンはもう行き切るところまで行ったんじゃないのかい。だとしたらそう言ってほしいのよ、もう限界まで来てるって。まだ期待しちゃってた俺がいるから。スマホの恩恵を受けてるよ。
それのおかげで生きれてるし、ガーファのおかげで暮らしてる。それは間違いない。今でもだからアップルをなんか俺はずっと恋焦がれてんのかな。両方から連絡が来たんだよね。アップルからもなんかお話できますかって、ご不満のようですがと。で、オッポからもね、案件やりませんかって来た。でも俺はすいません、両方すいません。お金もらって紹介したわけじゃないんです。スマホは案件はやらないんです。案件やり始めたら中田、いよいよ、いよいよです。番組を作るためのスポンサードをやりますけど、案件動画のためになんかこのガジェットがいいとかやりだすと、もう二度と中田の話を聞いてくれなくなりそうだからね、やらないんですよ。オッポは不満はないですね、今んとこね。全然何もできないことがないと思いますよ。だからスマホがね、10万円以上で買っちゃうっていうのがやっぱダメなんだろうな。お金出しすぎだと思う、日本人。 iPhone 2万円とか3万円でも十分なスマホだからね。スマホはもう安いんだっていう頭にね、切り替えないといけないね。まだ日本人での iPhone ね、その信仰が強すぎてすごいんだよ。やっぱ俺が OPPO にしたっていうと、みたいな、何その聞いたことないスマホとかってなるんだけど、違う、もうここまで進んでるから。で、コメント欄もものすごい喧嘩してたよね。無理しちゃって、安いアンドロイドに行ったってしょうがないでしょ。結局 iPhone こそ至高なんですから、戻ってくるのは目に見えてますよっていうのと、嬉しいっすよ。だからさ、アンドロイドってコスパいいんですけど、なんか日本じゃまだ肩身狭くて、中田さんみたいな影響力ある人がいてくれると助かりますっていうのと、俺ら知ってたよな。てか遅くない？あいつらまだ iPhone 使ってるようなアホどもと、お前らは昨日まで一緒だったんだからさ、ドヤ顔されてもな、俺たち5年前から死んでるの分かってたよな。 iPhone って前から死んでたよな、っていう3人に分かれてるの、人格が。コメント欄の人格が。そしてオッポから案件の連絡、アップルからはどうしたんですかの連絡。どうしたんですか。争いがなくならない。でも使ってるよっていう、アップルもオッポも使ってるよっていう、そういう話で、まあ一市民として今便利で安いものがあったらそっち使っちゃうかなっていうのと、まず便利なことがまだ分かってないかなみたいな、そんな感じだったけどね。Android 使ってさ、 iPhone であって思うのが、画面内画面が弱いよね。 YouTube 見てました、そんで Twitter 開きますってなった時に、 YouTube の画面を Twitter を開いてても見れるんだよ、 Android のスマホは。 OPPO はヒューってなって、でその画面も好きなところにずらせんだよ。こいつ邪魔だから少し右行ってくれ。で動画はまだ回ってんの。だけど iPhone は YouTube から Twitter にすると、音こそ流れてんだよ、バックグラウンドで。だけど映像は見れないんだよな。これを知らない iPhone ユーザーも多いと思うんだよね。俺知らなかったんだ。でも常にダブルワークが一瞬でできるように Android になってるんだよね。 TM どうした。 Twitter 見てる時も YouTube を画面で動画で流してくんないのは一体なんでなんだ。そして結局俺が言ったにもかかわらず、この俺がだよ、マスクで顔認証をつけるにとどめているのはどういうことなんだろうね。僕がティムだったら、中田が言ってるんだったらタイプ C に今すぐ変えろ、今すぐだ。なぜなら中田が言ってるからだ。全部の工場に言え、 iPhone の全ての方をタイプ C の端子に変えろって。なぜなら中田が言ってるからって。俺がティム、君ならそう言う。へえ、ティム今メンバーシップにティム入ってくれてると思うから、なんか言いたことあるんだったらさ、コメントで書いてくれよ。なって今見てるんだろ。でもシャイな君のことだからコメント欄書いてくれてないと思うけどさ、頼むぜ。ではまた。